あ、じゃあ自分の好きな歴史上の人物言ってこうぜ。いいよ理由も合わせて。うん先攻後攻じゃんけんポン。先攻。まず、うん僕は大塩平八郎ですね。まあ、理由として塩パンが好きなんで、うんうん塩って入ってるだけで加点。